This is Tokyo。 現在1930年代の記事を読んでいるんですけれども、今回も1930年代から UFO や宇宙人の目撃例を3つご紹介してみたいと思います。時は1930年、フランスの都会から少し離れた場所で起きたそうです。 MB という男性が一人車を運転していました。彼は今夜泊まるホテルへ向かっていたそうです。丘に差し掛かり、真っ暗で車ごと崖から落ちてしまわないように車の速度を落としてゆっくりと徐行していたそうです。すると道路の脇のくぼみから小さな者たちがわらわらっと出てきたっていうんですね。驚いて車を止めた MB さん、1メートルほどの小さな者たちが10名ほどでその車の目の前を横切っていったそうです。結局道路を横切っているんですけれども、なんと小さい者たちはほんの少しだけ足を浮かせてスーッと浮いたまま移動してたそうです。ほんの10秒ほどの出来事だったようですけれども、横切った後小さい者たちは消えました。 MB さんは思わず車を出て懐中電灯でその彼らが消えた場所を照らしてみたようですが、何の気配もなく忽然と消えていたようです。次はオーストラリアからです。同じ1930年ですけれども、オーストラリアは大きな大陸で、中にはいくつか砂漠地帯もあるんですね。そんなオーストラリアの砂漠地帯で起きたそうです。オーストラリアの先住民族であるアボリジニ、そのアボリジニの男性が部族の何名かとキャンプを張っていた夜、空に緑色の光があったっていうんです。その緑色の光は空をくるくる回っていたそうなんですが、やがてすぐ近くに木が生えている場所があり、その木の後ろに着陸したように見えたそうです。そしてなんとその木の陰から小さな人間のようなものがわらわらっと出てきたのです。アボリジニの彼らの周りをくるくる回ってですね、まるで観察しているようだったと言ってるんですが、やがてその小さな者たちはくるっとターンして先ほどの木の陰へと戻っていったそうです。しばらくすると木の陰がキラッと光って、あの緑色の光が現れて空へと飛び去っていったそうです。それから、最後ですけれども、次はアラスカで起きております。時は1930年、湖へ向かって車を走らせていた男性がいました。すると道路から少し離れた場所に奇妙な白い光があったそうです。近づいてよーく見てみたら、なんと人間のような得体の知れないもので、丸く広がった頭と大きな目をして全身が白い光に包まれてるっていうんですね。彼は慌ててカメラで撮影に成功してます。するとその白い影が怒ったのか、光をパーって放って彼に向かって走ってきたっていうんですね。で追いかけてくるんでびっくりして怖くなって、男性は猛スピードを出して車で走り去りました。そこは人も誰もいない偏僻な場所で、せっかく撮影した写真を現像する術を持たなかった男性は、冬が終わるのを待つしかなかったんですね。で、冬がようやく終わって、春になって長い距離を運転して町へ行って現像に出しました。ところが当時1930年、まだすぐには現像ができずしばらく待ったそうです。やっと現像された写真を手にした男性、写真には白く、ぼんやりとした光のようなものが写っているのですが、何しろ白黒写真であんまりよくわからなかったそうです。彼は自分の孫である男の子にその写真をあげました。そしてなんと男性はその翌日に突然お亡くなりになったそうです。死因もわからず、なぜ急に男性が死亡したのかわからないそうです。お孫さんの男の子はこれは形見だと思ってずっとその後大切に持ってたそうなんですが、なぜ彼が亡くなったのかわからないんですよね。とても健康で元気だったそうです。で、これが3つあったのでご紹介してみたんですけれども、あまりにも不思議な、お話も多いんですけれども、その写真を、宇宙人の写真を撮ってそれを孫にあげた、誰かにあげたところ翌日に亡くなったっていうのが非常に怖くてですね、撮影してはいけないのかなってちょっと思ったりしましたね。今と変わらずいろんな形でですね、やっぱり遭遇であったり目撃があるんですよね。で、その時はやっぱり UFO、UFO っていう言葉もないですし、宇宙から来てるのかどこから来てるのかわからないし、当時はまだまだ外国のことがよく分かってない時代なので、外国人だと思って見てるんです。
外国人が車の前を横切ったとか、そんな風に話してるんですけれども、いくら外国人でも10名も1メートルぐらいの人がいるわけはないと。子供ならいいんだけども、夜にその子供が10名で道を横切るわけはないとかですね。あるいは幽霊だと思ってる人もいるようで、まだまだよくわからないんですけれども、こういったお話がありました。まあ皆様は今回の話どう思いましたでしょうか。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではおやすみなさい。